61.5 キロ契約、宇治橋光る VS 小出雄也。ライズ167第3試合、 61.5 キロ契約、3分3ラウンドの一戦です。藤橋光対小出龍也。この試合解説はライズ世界バンタム級王者の志郎選手、そしてグラビア女優として活躍中の志田寧々さんです。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ志郎さん、藤橋は3連敗中ですけど、5年ぶりのリングということになるんですね。そうですね、まあ、5年間だとその動体視力とか、まあ、動きの感とか、キレとかもなかなか戻せないと思うんで、はい、小出選手最初に行っちゃった方がいいんじゃないですかね、その試合感を取り戻す前に。はいはい、ただここは強烈なロックを出していきました藤橋です。ともに167センチの藤橋に対して170センチの小出というところで、3センチほど小出の方が上回っているという両者の対戦ということになります。足田さん、スピード速いですね。速いですね、いいハイキックでした。赤いグローブが藤橋、そして青いグローブが小出龍也です。極真空手がバックボーンという青コーナーの小出、右を伸ばしていきました。お互いにサウスポー、左のグローブを引いています。あ、ここは打撃からロックにつなげていきました小出です。大ヒック、ここは藤橋が打撃をもらいながらもどんどんプレッシャーをかけていこうというところですが、まあ、小出選手はどうしても蹴りの方が得意なので、まあ藤橋選手パンチでいった方がいいんじゃないかと思いますね。蹴りだとちょっと分が悪そうな感じがあるんで、この辺りを見とるというのも小出早いですよね。さあここは一旦距離を取ろうという藤橋です。とにかく5年ぶりのリングという藤橋です。お互いにリングをついていきます。そして距離を詰めていく。ローキックから入っていく小出に対して藤橋、あ、回し蹴りボディを狙っていきました。まあ、白さん、小出も結構多彩な攻撃見せてますね。そうですね、蹴り技ですけど、蹴った後にちょっと狙われてるんでパンチが、そこちょっと見てて怖いなっていうのありますしね。やっぱりその打撃出し終わりっていうところですか。そうですね、自分の攻撃の後に結構パンチがババババって戻れて、はい、結構怖いんで見てて、藤橋としてはそのあたり狙っていそうですか。相手の内折りに狙ってるんですよね、蹴り折りとか。はい、あ、ここはワンツー、ストレートを伸ばしていきます小出。まあでも5年ぶりの試合ですからね。いや、そうですね、ですからそのあたりの当て感、感じが戻ってくるかどうかというところです。ちょっと距離を出していくのは小出、ミドルキックです。ラスト30秒、このあたりどう、それから右ドルと織り交ぜていきますが、右顔面を捉えていきました藤橋。このミドルの終わりですね。そうですね、蹴り折りがちょっとガードを開くんで、はい、気をつけた方がいいかなと思います。そこはしっかりとこう足を出していく小出、その内折りを狙っていこうという藤橋です。ここで第1ラウンド終了。61.5 キロ契約、3分3ラウンドの一戦です。藤橋光対小出龍也、そしてこちらがコーナーの小出の、チームてっぺん、てっぺんには白鳥大輔選手もいるというところですね。いや、この辺りは白さん、豪華ですね。そうですね、豪華ですね。でやっぱり、まあ、同じサウスポーの白鳥君なんで、いろいろ伝えることもあると思いますし、はい、3勝3敗、3勝の中には1つの KO が含まれているという小出龍也。前回の試合は2022年11月13日その時には2ラウンド判定勝利で、今日の試合連勝を狙っていこうという小出。そしてこちらは前回の試合が2017年の12月という藤橋光、35歳です。さあ第2ラウンドが始まりましたが、志田さんいかがでした。この小出選手のパンチとキックが速いのに、藤橋選手が避けるスピードも速いので、はい、見ててハラハラ感がすごいです。志田さん、
構藤橋も見えているという感じですか。でもやっぱり結構真ん中のストレートがもらったりしてるんで、まあ、それも過去の試合の動きは分かんないんですけど、はい、やっぱりでも5年っていうのは結構大きいですかね。ブランクってやっぱりスタミナ面もそうですし、不安的要素は結構ありますよね。あとその試合感というところですよね、はい、ここはプレッシャーをかけていく声で藤橋が少しステップを使っていこうというところですが、お互いに左のグローブを引いているサウスポースタイルです。この内割り前に出ていこうという藤橋、パンチをしっかりと出していこうという声で、白さん、小出としてはこう第一ラウンドと戦い方というのは何か変わりましたか。わ、まあ、特に蹴りが多くて、まあ、でも変わらずに結構でも優位に攻めたのは小出選手なんじゃないですかね。やっぱり1ラウンドも結構ここもしっかりと蹴りを出していこうという声で、いや、志田さん、このミドルですけどかなり重たそうですよね。そうですよね、体が真っ赤になっちゃって上端も脇腹のあたりもかなり赤くなっています。ロックを返していこうという藤橋、蹴り、それからパンチもしっかりと出していこうという小出に対して、藤橋、距離を詰めていこう、パンチを出していきます。藤橋としては白さん、こう何か狙っているものっていうのはありますか。狙っているのか、攻めあぐれてますよね。やっぱり蹴りがやっぱ速いんで、小出選手の、まあ、中に入れないとなりますし、もうちょっと距離詰めたいところなんですかね。もうちょっと距離詰めて、まあ、大きいフックとか、まあ、当たるんじゃないですかね、はい、あ、このパンチです。これも打ち割りですね。そうですね、打ち割り狙っていこうというところ、ワンツーを出していくのは藤橋です。からしっかりとミドルキック、それからワンツーパンチを出していこうという声で、ここも詰めていこうというところ、右のストレートを出していきます。キックを返していくのは藤橋、リングの中央に戻ってくる、プレッシャーをかけ続けているのは小出、入ってからパンチ、コンビネーションを見せていくワンツー。もうこの辺で多分これでパンチ多めでいいと思いますね。蹴りもすごい警戒しちゃってるんで相手が。さあ、ここをどんどん前に出ていこうという声で、大きく混ぜていきます。パンチを返して左ストレートを出していくのは藤橋。さあ、今度はロングを背負っているのは小出、ここは体勢をうまく入れ替えていく、前キックからワンツーコンビネーションを見せていきます。ここで第2ラウンド終了、 61.5 キロ契約、3分3ラウンドの一戦、第2ラウンドが終了しました。藤橋光対小出龍也の一戦です。第2ラウンドは白さん、どうでしたか。まあ、小出選手の蹴りで攻めつつ、まあ、後半パンチも当たってたので、まあ、ちょっとパンチで攻めれば効かせれるんじゃないですかね。結構真ん中のワンツーとか入ってたので、はい、はい、でやっぱ捉えていましたよね。そうですね、でやっぱり結構打ち終わりがやっぱ怖いので、はい、しっかりガードさえすればいいんじゃないですかね。皆さんはいかがでした。なんかちょっとやっぱり若干藤橋選手が嫌がってるような顔に見えてしまって、あの小出選手のいろんなキックの高さ散らしてるなって思いました。結構こう、スローさん、どこに飛んでくるか分からないような構えから、ローキックだったりミドルキックだったり、そうですね、で、インローってあの下の蹴りもできてやってるんで、相手からしたらちょっと嫌ですよね、はい、さあ第3ラウンドです。この試合は延長はありません。このラウンドで終了ということになります。赤コーナーが藤橋光る5年ぶりのリングです。そして青コーナーがチームてっぺん小出龍也26歳です。ここまでは青コーナーの小出が優勢に試合を進めていますが、久しぶりのリングということになります。藤橋デビューの舞台ライズのリングに戻ってきました。ナワツー左ストレート、藤橋のパスです。ただ志田さん、本当に小出のキック早いですよね。早いです、この辺りで顔面もかなり赤くなっている藤橋、ストレートを伸ばしていきます。ここは右を返していきました藤橋です。第3ラウンド、これが最終ラウンドということになります。いや、城さん、いかがですか。まあ、そうですね、まあ、小出選手が KO を狙われたら、もうちょっとアグレッシブにいって、ちょっとボディとか散らした方がいいかなと思いますし、藤橋選手ちょっともうちょっと手数欲しいですよね。もうちょっと手数欲しい、はい、中に入って攻撃を仕掛けたいというところかもしれませんが、
やはりこう中に入るのは小出の速い蹴りもありますからね。怖いですね。ああ距離を詰められるかどうかというところになりますが、プレッシャーをかけていくのは小出。少し後ろに下がるのは藤橋です。足を使っていこうというところ。ミドルキックを出していくのは小出。中に入るには篠田さん、やっぱりこの蹴りをかいくぐらないといけないですよね。蹴りそうですね。じゃあ回ってるんで結構小出選手が回る方向に結構先に攻撃出したりして、はい、行かせないようにするっていう技もあるんですけど。なるほど、はいはい。あ、足使ったらちょっと厄介ですよね。ここはもう強引に行った方がいいんですよね。時間もないですし、もう強引でも行った方がいいっていうところ。そうですね、まあ、負けてると思うんで、はい、もうこのラウンドの最終ラウンドですからね。そうですね、はい、はい、さあここは前に出ていく藤橋が前に出ていきます。あっと前蹴り、藤橋が体勢を崩しました。残り時間が50秒切ります。さあここからこの距離を詰めることができるかどうか。小出としてはここまで冷静に相手に打撃を当て続けています。ナイス、パンチを振るっていく藤橋。ただこのキックをかいくぐらなければ中に入ることができない。右のフック側ガンドを捉えていきました藤橋です。じゃあ藤橋選手も行っちゃった方がいいですよね。見栄えがやっぱり、はい、ジャッジの印象もありますからね。そうですね、はい、さあここから前に出ることができるかどうか藤橋。リングでミドルキックも出していく。残り10秒だ。さあ時間がなくなってきました。ここから一気に前に出られるか。冷静に試合を進めている小出。ここで試合終了のゴングです。試合の方は判定ということになっています。いや、志田さん、やっぱり時間がなくなってくるとドキドキしてきますよね。ドキドキします。でも3ラウンド目でも集中力お二方とも高くって、はい、全然疲れてる様子が見られなくてかっこよかったです。こう小出としては城さん全然こう焦る様子もなく淡々とこう試合進めてる感じもありましたね。そうですね、まあ、自分のビッキーを生かしつつ、まあ、やっぱりパンチも、まあ、前よりやっぱり上手くなってる印象があったので、はいはい、まあ、あの切りはやっぱ武器でしたね。やっぱりそうですね。ジャッジ豊永30対29、青小出。ジャッジ北尻30対28、青小出。ジャッジ佐藤30対28、青小出。以上3対0三者3対0ということで青コーナーの小出勝利ということになりました。小出としては非常に冷静な試合運びでしっかりと3ラウンドまとめたということになります。のリングサイドにはセコンドとして白鳥泰治選手も姿を現していました。ここは同じサウスポーとしてアドバイスを送っていたかもしれません。